皆さんこんにちは。10月14日地域情報便地元のお時間となりました。秋ですね。秋といえば思い出すのはそう八代亜紀、ミスター亜紀、そしてアンジェラ亜紀。そうなんですね、秋という名の美しい女性を思い出します。どうも MC の宇野鈴木です。今回はアシスタントの牧野ステテコさんと YCV のスタジオから生放送でお届けします。ステテコさんよろしくお願いします。はい、牧野ステテコです。よろしくお願いします。ところで宇野さん、これこれあの宇野様お願いっていう番組じゃなかったですか。今回はあの、はい、人気番組地域情報便地元ということでお届けします。でもこれこれしかもあの生放送じゃないっす、収録っす。そうなのよ。でもね、地元は生放送でやってるわけ、はい、いつも、はい、あれを真似したいのよ。はい、でいつもね、あの必ず挨拶の時にね、はい、一言このね、その自節柄のことをねおっしゃってやるんですよね。それでは、ちょっとステテコちゃん、はい、YCV さん来たけど、はいはい、ここ YCV さんのスタジオ、はい、お邪魔して、はい、しかも YCV のもうスーパースター並べてくださいよ。え、先週も一緒だったじゃないですか。そう、ここで改めて言われてもね。すいません、ちょっと先週あんないっぱいスーパースターいるって言っていただいて、もう勘違いしちゃいますよ。俺スーパースターなんだ。いや、スーパースターです。だって日本の世界のロカビリーの、そして YCV のスーパースター、ビリー・モロカワさんでしょ。やっと名前が出ましたね。いやもう先週に引き続きまして、そう一つよろしくお願いいたします。もうお手柔らかに。いや、そんなに本当にもうすぐ66歳。信じられませんね。もうね、前期高齢者。いや嘘でしょ。だっていや本当は年下ですよね、僕より。やめて髪の毛染めてるからよ。いや、ま、昨日この番組のために自分で染めたですよ。すごい仕上がり。680円で使ってきて、だからちょっと手の先にねこれ残ってんですよ。染めた。あ、本当だ。でこれ宇野さんとステテコさんに会うからってことで朝一生懸命あのかほらスポンジのさあの金具っていうか硬い方じゃない、あっちで、ね、指ちょっと擦り切れてる。大丈夫、指紋もじゃん。指紋取れてますから。いや、それは ありがたい。今度じゃあ毛を染めるときはぜひビリーさんにお願いしよう。言ってるとんでもない。のんびり行こうで買ったんじゃないですか。もしかして のんびり行こうのキャラこんなのもらえませんもん。いやだから今日はギャラの高い方でこっち来たんですよ。不動様、ステテコ様のギャラのことはね、なかなか俺 YCV さんといつこもさんどうなんでしょう。あのそれ詳細まで今のところすいません、カットお願いします。使わせてください。お願いします。生放送の手でやります。バラエティですから。はい、ステテコちゃん、はい、では今日も街歩きであんまり明かされなかったビリー・モノカワさんの素顔を2週間にわたってそんなに、はい、迫っていきたいと思います。嬉しいね。なぜあのキッチンカーがあるのかって教えてくださいよ。はい、あ、もうさっき駐車場で見た。今日これね、あの、うん、全部終わったら売り交換。売り交換。そう。売り交換のケツカッチンありますから。そう、ケツカッチン。行きましょう。じゃあ、ステテコさん、ビリーさん、はい、行きますよ。はい。今週もよろしくお願いします。それでは、宇野様お願い。スタートでーす。じゃあ、宇野様、お願い。はーい。心つながるポジティブテレビ、天野くん、宇野様お願いはショッピング専門チャンネル QVC とご覧のスポンサーの提供でお送りします。それではビリー・モノカワ様と宇野様による前向き対談よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。怖いな。いや怖いな、こちらですよ、ね、大先輩なんですからビリーさん。いや僕はもう本当に芸能界の端っぱの人間ですから。とんでもないですよ。本当の意味のリアルスーパースターと違いますから。王道だってビリーさん。いや正直ステテコちゃん、はい、ビリーさんのね、あの年齢を聞いたらびっくりしませんか。いや、びっくりしました。ね、はい、そう、前にだってさ、その時聞いた時、はい、
ね、65歳を行ったり来たりでしょ、はい、いや行ったり来たりはしません行ったり来たりはしないでしょ、そこに留まることはないでしょ、全身あるのみですから、全身あるのみ、そうそう、いつまでたっても、うん、ウドさんとのこの、あの年の差は変わることはない、だ僕が前進するからウドさんも前進って、ここずっとずっと行く、ずっとで、鈴子さんうんと後、いやでも結構近いところ後追いしてます、20代いやなわけないじゃないですか、嬉しいね、なんだ、30代嘘、40代でした、ごめんねごめんね、話題を変えて、そうだからね、40代50代60代と3世代の3世代、奇跡のもう和音ですね、和音ですね、あの改めまして、あのビリー諸川様は1957年11月25日生まれの65歳、東京都の大田区出身です。ウィキペディアによりますと、本名は諸川秀樹さんということなんですけど、はい、秀樹やめろと言い方、ちょっと、いや、とんでもない、実はね、私も秀樹なんですよ、本名鈴木秀樹、だからもう3人中2人秀樹、あ、僕ね、うちお袋のね、結婚前の鈴木だから本当はね、鈴木秀樹、あ、じゃあ同姓同名、うわー、こうだったんだ、これありがとうございます、秀樹還暦、いやいや、ほんとに還暦もうね、還暦お迎えになられてね、また元気で最高ですね、もう今日は秀樹様でいいですか、秀樹様、いや、やっぱビリーさんって呼んでもらう、ビリー様って、すみません、なんでビリーなんですか、そうなんです、あのビリー諸川さんは、あのロカビリーのビリーだと思うんですけども、うん、ロカビリーとの出会いを教えてほしいです、僕、ね、ロカビリーの出会いより先にね、エルビスと出会っちゃったんですよ、エルビス・プレスリーの、別に直接会ったんじゃないですよ、あの僕小学校中学とね、野球選手だったんですよ、で将来長嶋茂雄さんみたいな、あの野球選手になりたくて、それでまあ、あの二大三中っていう、まあ、結構野球、ね、あの特に高校はもう全国優勝するぐらいな、野球の名門校の付属校に行ってたんですけど、で中学3年の時、そのセレクション受けに行った時に、僕は三塁だったんですけど、一塁するようにした時にもう激痛がしちゃって、ほんで監督に「ちょっと中学生医者行ってこい」って言われて、ボールをその3年ぐらい握れないと。もう腱鞘炎ですよね、要は腱鞘炎。で 今まだねこっち伸びないでしょ、ほら。こうやって伸びるの、今のこれ以上伸びない、それは、その時のたまたまスローイングが力が入っちゃったと、僕はね、長嶋さんの真似をしてたから、こうやって横からこう投げたりしてたんです、かっこいいですもんね、長嶋さん、そうでもね、ま、結局筋肉ができてない時に、そうやってやったことによってね、肘痛めちゃった、これで野球やれなくなっちゃった時に、普通だったら、まあ、そこでこう、まあ、挫折したりするんだけど、もう野球やれなくなったその瞬間の夜に、深夜映画でエルビスのね17本目の映画のフロリダ万歳ってのを見たんです、フロリダ万歳、ああフロリダ万歳はね近藤正彦さんですけど、その前にフロリダ万歳があったんですねいや今のうまいな、今思わず拍手だよ、でそのフロリダ万歳って映画見て、そのエルビス・プレス最初見た時はね、赤いジャンパーにこの黒のスラックスにギター持ってね、唇こうねじ曲げて歌うのがね、ナンパで嫌だなこいつと思ってて、それまで僕は硬派な生き方をしてきたんで、本当ですか、本当ですよ今から見ればわかるじゃないですか、全然そうです、いやもうひょうきんなおじさんっていうか、それだけおじいちゃんですけどね、いやお若いです、それで映画見終わったらね、最初あれほど嫌いだったエルビス・プレスリーにどっぷりハマっちゃって、あ、今までは長嶋茂雄できたけど、明日からエルビス・プレスリーになろうと思って、そっから変わったんです、憧れのヒーローが、はい、でずっと坊主頭だったんですけども、髪の毛伸ばして MG5 でこうチックでこうリーゼントにして、MG5 チック分かります、分からないです、チックって整髪料なんですけど、より固めやすいっていうか、強烈に短い髪の毛も、短い髪の毛チクだったら、チクだったらいいと、そう、と僕は柳屋すごいですよ、単調柳屋っていうのは昭和の鏡、そうなんですよ、あれで僕坊主頭伸びたのを当時あの近所のどこまでやるの金床の中に、斎藤セレクターの村の時間っていう、村の時間の時間がっていう、あれであぜ道カットにしたくて、それで無理やり柳屋のチックでこうやったんですよ、見事です、ありがとうございます、超正解それがね、僕がね、あの人前で初めてそのモノマネやったっていうか、人前に立って何かやったのが初めてなんですよね、中学で初めてね、何かそういう機会があったんですよ、ステージで、あれ素晴らしい、そこにチックがやがった、チックがあったんですよ、いやすごい、この整髪量でこんなに話が膨らむなんてびっくりしました、でところで僕何の話でしたっけ、最近チックが、それでチックで固めて、エルビス・プレスリーに憧れて、
で僕もなってでその後にエルビス・プレスリーをずっとこう聴いてるうちにロカビリーってのも知ったんですよ。でも当時エルビス・プレスリーのレコードってのは手に入ったんですか？そのもう僕の時代レコードしかないですから。あでもそれでもエルビスさんはもうだいぶ先輩になりますか？僕よりもだからですね23歳上。で今生きてたら88歳です。当時そのビリーさんの世代の頃、うん、もうエルビスさんはものすごいやっぱ日本でも人気で、エルビスはね、まあ、あのハワイから衛星中継コンサートやるぐらい人気だったんですけど、年齢層がみんな高かったんですよ、ファンが。ほで僕の周りはもうビートルズを筆頭にレッド・ツェッペリン、ティーレックス、カーペンターズ、シカゴとかね、そういうロックみんな。で僕のエルビス好きじゃないですか、うん、で学校でもその透明した時期にいっぱいエルビスの写真入れてるとみんな、いやもうローカーこんなおじさんのどこがいいんだよってみんな言われましたよ。でもエルビス・プレスリーこそあのロカビリーのもうルーツ、あの人がロカビリーを具現化した人なんで。だからロカビリーって どんな音楽なんですか？カントリーとリズム&ブルースとそこにねゴスペルも融合した、あの音楽なんですよ。でこれ融合したっていうといろんなアーティストもやってそうですけど、具現化したのはエルビス・プレスリーだった。それをじゃあそういうジャンルを作ったっていうか、ある意味そのリズム&ブルース と、カントリーとゴスペ ル今まではそれ全部分かれてたのを、そうそうエルビスは全部エルビス・プレスリーが一つのエルビス・プレスリーが作った。でそこにロカビリーっていうのはファッションも入ってくるんですね。それこそあの、まあ、リーゼントにして、こういうシャツ着て、これはいわゆるオープンシャツ、ボーリングシャツって言いますか？そうですね。でエルビスっていうのは黒人のファッションを白人でありながら取り入れてたんですね。でそれエルビスが世の中に出て全米ネットワークのテレビ出たで、みんな若い人たちが見て、あ僕も私もああなりたいになってって、でファッションの方向性、カルチャーの方向性全部エルビスがこう作ってったことによって、さんの高校時代ね、僕のことをあんなおじさんのどこがいいのって言って、レッド・ツェッペリン、ビートルズ好きだった連中も実はエルビスの元でビートルズが生まれて、でローリング・ストーンズが生まれて、レッド・ツェッペリン、クイーンとか、そういう原点にして頂点の人だったんですよ。すごいです。まず初めにその源泉であるってことですね。そうです、一番の源泉、エルビスが。でロックっていうのは今初めにおっしゃった中にロックンロールっては知らなかったんですけど、うん、そっからロックが生まれていったんですか？ロックンロールってね、黒人の方のリズム&ブルースのジャンルから来たんですよ。でそのリズム&だから、さっき言ったカントリーとリズム&ブルースとゴスペル、うん、この融合なんで、もうそのロカビリの中にロックンロールのテストも入っちゃってた。もう入っちゃってた。それは入っちゃってたっていうか、エルビスが無意識でやったんですね。1954年の7月5日、Well, that's all right, mama っていうのは、この黒人のブルースをエルビスが白人のテストで歌ったことによって、ロカビリが誕生。すごいですね。エルビスってのは一体どうやって音楽に目覚めていったんでしょうね。じゃあちょっとエルビスの特集を今日はね、いや僕はもう全然やりますよ。ビリーさん止まらないからね。変わってもいいぐらい内容が。いや変わってるけど、今日はビリーさんのお話ね。日本でどれくらいあのロカビーの愛好家さんっていらっしゃるんですか？でもね、やっぱ狭いんですよ。そうですか。まあ、1万人ぐらいですね今。1万人ぐらい。で僕はあの全日本ロカビリー福音会っていうのを SNS でやってるんですよ。そうですね。でそこの会員数は5000人ぐらい。じゃあもう5000人はそれ入ってない。だ僕のこと嫌いなのか分かんないですけど。いやそんなことないでしょ。でその会長やってるんで。会長、いやあのビリーさん、僕がね実は定食屋さんでバイトした時に、そこに後輩でやっぱロカビリーが好きな子が入ってきたのを思い出しましたよ。でやっぱファッションがファッションこういう感じでした。でラバーソールでした。ラバーソール、靴がね、靴がもうこうね、すごいいつもこうリーゼントバッチリ決めてて。そうですか。だからあのリーゼント決めてるんで、この定食屋さんの帽子かぶるの少しちょっとあのリーゼント崩れないように少しこうなんか工夫してかぶってましたけどね。でそれなんなのそのファッションって、ロカビリっすよって言われて、なんであのロカビリの人たちってそうやってロカビリっすよって言うんですかね。僕言わないですよそんな風に。あ、そうっすか。でも結構ね、そういう後輩とかみんなそんなことないっすよベイさんみたいな、なんでそうなのかなと思って。いやなんかね、それがなんか僕はもう後輩がかっこよくて、なんか僕真似したかったんですけど、でも多分あつらえるっていうか、その時のファッションも結構多分お金かかったなと思うんですよね。結構高いんですよね。そうなんですか。そうかっこいいんですけどね。かっこいい。あの芸人さんでもタイガさんっていう300の芸人さんが、そうかご存知ですか？タイガさんいいですよね、めちゃくちゃかっこいい。確かにそうだね、タイガさんまさしくそうだね。タイガさんもやられてそうです、まさしくローカビリーです。すごい。じゃあ
芸能界でもタイガーさんやそういったロカビリーの好きな人はやっぱりたくさん、いや、いっぱいいますよ、はい、でそこでビリーさんにこう、あの会社って集まってくるっていうか、僕ね、意外や意外、春風亭一之輔師匠、一之輔師匠、いや、一之輔師匠、ロカビリーですか、あの、大の仲良しなんですけど、あの人に笑点、いや、結構死ぬ、一之輔師匠がどうもロカ、落ち着いてください、じゃあ普段はこれこういう格好なんですかね、いや、全然全然全然ファッションじゃないの、うん、一番最初はあの全然ロカビリー知らなかったんですよ、うん、で師匠の番組に何回か僕あのラジオ、うん、出演してたんですけど、うん、その間にねどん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 好きになってきちゃって、ビデオの影響で今あの師匠の番組出て一番最初にですね朝の番組なんですけど、うん、おはようの前にまず入ってった時にベイビーってやんなきゃいけないんですよ、おーベイビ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 ーってこうロカビリーの歌い方でね、ヒーカップってあのしゃっくり商法、ヒーカップ、うん、ヒーカップじゃなくてヒーカップって何ですかしゃっくりしゃっくりしゃっくりベイビーってこうベイビーベイベイってもっとこうオクターブ上に行くんですよ、ベイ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 一番わかりやすいベイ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 、意外と難しい難しい、これ娘方逃げる、できない大丈夫ベイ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 、もう顔芸が、もっと顔芸が合わさっちゃってんじゃないの、語尾をねとにかくねオクターブ上げる、ベイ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 、だから師匠も最初そんな感じだったんですよ、石之助師匠ですか、ところが3回目出るぐらいになったらもう僕がスタジオ入った瞬間にビリーさんベイビーって言うんですよ、すごいな、すごいかっこいい、そうだからロカビリはね、あのウド様ね、はい、あのファッションだけじゃない、もうマインドが大事、マインド、そこでベイビーって言えるか言えないか、いやこれ大事ですよ、例えば僕とかセブちゃんみたいな感じでもいいんですか、言っちゃってもそれはちゃんと発音できなくても全然問題ないですよ、ベイビーって言うんですか、一番マインドだから、マインドだからスピリットだからね、そうですか、ロカビリーのスピリット、じゃあみんなそれロカビリーが好きな人に会った時にベイビーって言ったら、ね、自己紹介なんかいらないの、もう会った瞬間にベイビーって言えば、ベイビーベイビーベイビーベビベビ、いや本当ですか、もう名前なんか知らなくて、本当ですか、名前知らなくて、いや会長がいいんだから間違いない、マジじゃあ一之輔師匠とかタイガーさんに会った時もベビと言えばいいんですね、いや喜ぶと思う、そうベビーで帰ってきますから、本当ですか、師匠絶対帰ってきますよ、師匠は帰ってくる、俺師匠をいやお会いしたことないのに、あの初めましての時にベビってなんか俺、いやだからそれですごい勇気いるな、もう過去10年付き合ってる感じになりますよ、本当先輩、後輩から先輩にでもいいんですか、いや全然で、まあ僕は保証しませんけどねいやそれは別にベビでございますって言わなきゃいけないですね、おはようございますみたいな感じで、そうですよ、はぁ、勉強になりましたね、勉強になりました、ちなみになんですけど、普段はどんな生活されてらっしゃるんですか、僕はね、まあ、音楽とあと本を書いてるんです、今までね17冊書いてるんですよ、すごい書いてますね、であの10月の下旬も新興ミュージックから、はい、あのザ・ロカビリーって本がこれの第7弾、年1回出るムック本なんですよ、年1回でもう出してらっしゃる、はい、であの3年前からはエルビスのムック本もあの出すようになって、でどっちもあのビリー・モロカーじゃなくて全日本ロカビリー副委員会、全日本エルビス・プレスリー副委員会っていうあの名前で出してるんです、ビリー・モロカー出してないんですか、いやもうやっぱりもうそれもエルビスとかロカビリー普及させなきゃいけないんで、自分の名前なんかもう二の次、思いっきりベベビリー・モロカーじゃなくてさっきより上手になりました、あ本当ですか、ベビーをね流行らせたいですよね、これから、いやだからそれはね宇都様にお願いしたいと思いますよ、そうですか、でものんびり行こうでもベビーって言ってらっしゃる、いやあんまり言わないんですけど、はい、あれエルビー君との掛け合いから始まりますもんね、そうそうそう、必ずエルビー君来た、これいいんですよ、これこれ聖子ちゃんね、このエルビー君をね、いつもオープニングね、このエルビー君と一緒にね、どうもやっと出番が来ました、僕がエルビーベビー言ったベビーってベビーって言った、あ、どうもエルビー君、ベビー、あ、ベビーベビーベビー、さっきずっと前ですよ、僕やってます、緊張してますよ、この短時間に、確かに、おー、ナイスキャッチ、いやいや、ナイスキャッチ、ナイスキャッチ、いやいや、ベビー、さすが、ベビーベビーベビーベースボール、ベビーベースボール、ベビーった、おあれ、ここで会ってました、宇都様がセット壊しました、すいません、申し訳ません、申し訳ませんでした、どうもございません、ベビー、うん、今このエルビーとあの僕はあ のんびりここで歩いてて、いやーかわいい、であと本書いて、であとですね、あの東京の本郷の方でカフェをやってるんです、その本の話から本郷に移るんですか、本本つなげて本郷でカフェを、カフェを、はあ、カフェ、あ、だからキッチンか、
そう、だから一番最初はキッチンカーからスタートしたんですけど。なんでキッチンカーですか？聖子ちゃん、だってロカビリーで、でのんびりこうやってますよね。はい。キッチンカーはどういう経緯で？結局まあコロナ禍があったんで、まあ、すごい僕はイベントとか減っちゃったんですね。で、イベントの司会とかもやってたので、でもどうしようもなくなっちゃって。で、奥様が日本語学校の先生だったんですけど、コロナ禍で外国人が入ってこれないんですよ。確かに。確かにそうでしたね。それでちょっとお二人で一念発起して、キッチンカー始めて。でもあのキッチンカーすごい色使いが水色のパステルな感じで、はい、ポップなね、ロカビリーをこうアプローチした、キッチンカーでこう販売する時はロカビリーが流れてた。流れてます。いいですね。もちろん。あ、そこは普及も、でたまにお客さんが知ってる人が来ると歌っちゃうみたいな。いいですね。歌も歌っちゃう。歌っちゃいます。歌も本当歌歌もね、歌うイメージがもう。でも、宇藤さんは、だって本当はロカビリー歌手ですからね。そうなんですよ。大先輩です、聖子ちゃん。はい、大先輩です。我々の大先輩なんですよ。はい、失礼しました、本当にね。だからもう、ただ芸人枠だなっていう感じがしたんで。はい、ご陽気なんで。もうね、ご陽気なんで、はい、そう。ついついね、なんかすみません。でも、宇藤さんはね、僕本当今日はね、歌手枠で来たかったんですけど。いやいや、そうはさせませんよ、本当にそれ。させませんよじゃないですけど。面白いんで、もうリリーさんはとにかく追求したくなるんですけど、でもその本郷のカフェっていうのはね、聖子ちゃんいつできたのか。はいはい、今年の3月19日で、この3月19日っていうのはどうしてもこの日にしたかったのが、エルビス・プレスリーがですね、まあ、両親のためにメンフィスに邸宅を買ったんですよ、御殿を。それが1957年の3月19日だったんですよ。すごい。その3月19日で大家さんの誕生日でもあったんで、家賃少しでも安くしてもらうためにいやでもそこ本を選んだっていうのはだって元々は地元の、僕は横浜にもいましたし、で今本郷にいますけど、でも大田区生まれで東京だったんで、まあいろんな物件を探したんですね。ところがやっぱり最終的にどこの不動産屋さんもね、音でダメなんですよ。そこで僕はやっぱりこう歌いたかったので、自分のカフェで。はい、でも音出しするっていうと、どこの不動産屋さんもみんな、ああそれもろかさん音はダメなんですよって。でうちのその家内がどうしてもその店の中にジュークボックスを置きたいと。わあかっこいい。それもすごい古いやつだ、僕と1957年のジュークボックス置きたいってなって、それ2つ音重ねするとみんな断られちゃって、その本郷のとこだけは大丈夫だったんですよ。すごいですね。さすが大家さん、誕生日覚えるべきですね。3月19日、我々も覚えましたね、聖子ちゃん。覚えました、3月19日。ね、でも考えてみると、それだけ音が大丈夫って、もともとライブハウス、ライブもやっていたカフェってことですか？はい、ライブって言ってもね、マイクとか使えないんですね。ほう。で、前の持ってた方が、ご主人がクラシックの有名なプロデューサーだったんですよ。だからね、ちょっと軽い防音がしてあるんですよ。ああ、中にガラスと。あとね、板をこう貼ってあるんですね。あ、そうなんですか。それがね、防音になってて。うわ、昔我々だと卵のね、パックの。あれ、それね、灰色のね。お父様ね、今もライブハウスありますよ。あります。わかります？なんとなくわかります。それが防音。あれ防音できるんですよ。ね、あれなんかよくできてて、そう。はあ、でもいい巡り合いでその物件があって、大家さんも優しくて、で奥さんともう始められて、だから、もう半年経ちましたか。経ちましたね、もう7ヶ月もすぐ。奥様とは どんな出会いって。もうね、30年ぐらい前に、まあ、ライブに来てて。そう、やっぱりエルビスとかロカビリーとか大好きな人。好きな方だ。あ、すごい。じゃあ、奥様も。奥様もポニーテールとか。そう。あれこれそうそう、サーキュラスカートね。僕らだったらキスは目にしてのそうそう、はい、コニーさんみたいな感じかなと思って。わかります？こうプリテル。わかります、わかります。はい、映画とかで見たことある。すごい可愛いポップな感じの。そう、はい、で、ああいうので僕がライブやってる時に、まあ、お客さんで来てたって。それでね、聖子ちゃんどうしたらこう付き合うことになるんですか？いや、もう朝起きたら隣に寝てたみたいな。なにゃちょっと、もうビリーさん、まあ、それは嘘ですけど、どこがのんびり行こうなんですか。もう急ピッチじゃないですか、本当に。今バラエティ的なコメントを選ばせていただきました。いやお互いもうなんかもう目がと目が合ったらみたいな、ベビーだったんですか？ベビーだったの。
ベビーデアや。ベビーデア。そういうのがあるんですね。ベビーデア。あ、すごい。うん、だからまあ価値観が一緒だったんで。うん、まあ夫婦だから喧嘩するじゃないですか。喧嘩してもね、結局はね、根っこが一緒だから。はい。うん。だってエルビスと DVD とか見ちゃうと、あら、いつの間に仲直りしちゃったみたいな。いいですね、いつの間にもうこうやって、あの、こう寄り添って見てて。ベビーですよ。ウド様も上手になってきた。本当ですか。ベビーの胃がね、すごい軽くなってきまして。ベビーいいです。最初はね、力が入りすぎて。あ、確かにそうかもしれません。だから、ものすごい、もしかしたら自然に出ちゃうかもしれない。ね、もしかしたら来年あたりロカビリー曲でデビューかもしれない。あ、本当ですか。僕、かかしてください。そしたらかかしてください。いや、ありがとうございます。ご存知の通り、というか、このダミ声で大丈夫ですかね。だって、歌うの。ダミ声だからいいんですよ。ダミ声が特徴ですから、個性ですよ。え、そんな風に思っていいんですか。もちろん。ウドさんのこれもリーゼントに見えてきました。なんだ、はい、見えてきました。でね、ロカビリーにはね、いろんな種類があるわけ。ピュアロカビリーっていうのは1950年代のロカビリー、ネオロカビリーっていうのは80年代に流行ったストレイキャストとかのロカビリーで、その後にね、パンカビリーっていうのがパンクとロカビリーが融合された。パンカビリー、ウド様はね、もうパンカビリーぴったりでございます。パンカビリーの人たちはみんなこのヘアスタイルですか。へえ、俺パンカビリーだったんだ。今の感じもいいですよ。ありがとうございます。っていうのがね、ベビーっていうのがね、たまらんすよ。切迫感が。うわ、すごい。ベビー、ベビー、ベビー、ベビー。完璧です。パーフェクト。すっごい嬉しい。だからもうパンカビリーウド様。パンカビリー。いや、僕はね、パンはよく好きだからパンカジリーっていうのはあるんだけど、パンカビリーってのは、俺新しいジャンル俺知りました。知ってたパンカビリー。もうね、パンクとロカビリーが融合してる。もう捨ててこちゃんも実はもうめちゃくちゃパン。私もパンカビリーいけますか。いける。やった。もう結構女芸人の中でもめちゃくちゃパンカビリーっていうか、もう多分ジャンル的には捨ててこってジャンルだもんね。もうはい、できます。パンカビリーいけます。パンカビリーやつ、ステビリーいきます。ステビリーいくわ。ステビリーいきます。頑張って。こうやってステミになって歌う。ああいいですね。ステミになって。私ロカビリーじゃなくてモガヨみたいなね。新ネタできました。ありがとうございます。喜怒哀楽、いいこともまた悪いことも儚く過ぎる。だから生きよう。喜怒哀楽、いいこともまた悪いことも儚く過ぎる。だから生きよう。ウド様お願いはショッピング専門チャンネル QVC とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。今月の視聴者プレゼントはショッピング専門チャンネル QVC で人気のコンパクト電気圧力釜ラクラクッカーを2名様にプレゼント。無水発酵圧力調理、蒸す炒める煮るなどなど、1台に12種類の機能を搭載しています。お任せ調理でおかずも時短で完成。当選は発送をもって発表とさせていただきます。ご応募お待ちしています。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。グッドボタン、コメントもお待ちしております。